やっほやっほ、イヤホン買ってるかい？今回は、今年の個人的ベストイヤホン、第2弾、といっても、9月の初め頃に決めたものなので、終盤のイヤホンは加味されていないのでそのつもりで、前回投稿した第1回と合わせてみると、はかどるだろう。全部完成したら再生リストを作っておくつもりだ。今回も、時間が押しているので早速始めようか。ちなみに、今回は、完全無線イヤホンと比較的低価格なものが揃っているぞ。エディフィアーネオバッツプロ。1万円周辺で、全部入り、かつ音質にこだわるなら、めちゃくちゃ強力な1台だ。十分なノイズキャンセリング性能。価格帯では珍しい、ハイブリッド型構成。さらに、音質の上限が決まる、Bluetooth コーデックも LDAC で、安定性も高いと、ケチのつけどころのない仕上がりだな。このイヤホンは、エディフィアーの記念モデルでもあり、そこら辺も力の入れ具合が違う一本なんだろう。コーデックが高音質、高機能なものを採用した関係で、バッテリーの持ちがちょいとばかり悪いが、それ以外は、エディフィアーの他の完全無線イヤホンと比較してもすごくしっかりとした1台だ。装着感も良好。ちょうど新型コロナの関係で、物流が混乱していた時期で、クラウドファンディングが発売より遅れたりと、製造面で不運だった1台だけど、それを上回る完成度で、現在も定番の座に座ってるな。ちょっと良いお値段で、すごく良い無線イヤホンが欲しいなら、かなり強烈な1台だと思う。対して、5000円台でノイズキャンセリング付きの完全無線イヤホンが欲しいなら、イヤーファンエア S がおすすめだ。エア S は、コーデックがアプト X までなので、インターネットを経由して音楽を聴く、ストリーミング利用の人や、ハイレゾとかよくわかんけどまあよし、という人におすすめだな。基本低音質の方がバッテリーはよく持つので、実際よく使うのはこっちだったりする。ノイズキャンセリングは、さすがに上位モデルより控えめなものの、安くてそれなりだったらベストイヤホンには選ばない。エア S の魅力は、採用されている独自のウール繊維振動板にあって、温かみがあるのに歯切れが良く、他の同クラスの無線イヤホンを圧倒する音質だ。ドライバーサイズも10ミリと大きくて、しっかりと余裕のある音。それでいて、高音域もしっかり鳴らせるので、たとえアプト X までの対応だろうが、音質で僕はこのエア S を選ぶぞ。価格、取り回しなど、他の TWS としての使用感も全般に整ってるのも魅力だな。さらに、エア S は、マルチポイント機能がついていて、外出先で、スマホで使って、家でタブレットで使って、など、2台の機種で同時に待ち受けをすることが可能。ノートパソコンとスマホ両方で音楽を聴く、なんて人には重要な機能なんだけど、そこまで完全無線イヤホンとして至れり尽くせりで、なおかつ音質としても独自性があり、さらに音質が素直に良い、という、この価格ながら、これがゴールとなる人もいそうな完成度だ。ちなみに、Apple 派の人には、AAC 接続可能でデザインも素敵な、イヤーファンエアプロ SV という兄弟機もある。音質はエア S と同様なので、Apple 系を使っている人にはエアプロ SV がおすすめだ。ただ、エアプロ SV はマルチポイント仕様じゃないところだけ注意だぞ。周りの音を聞きながら、完全無線イヤホンを使いたい人、もっと自然な開放感のイヤホンを聞きたい人には、サウンドピーツの名作、エアさんがおすすめだ。これは今回紹介する唯一の半開放型イヤホンで、バッテリーも平均的。では、なぜ取り上げるのか。そりゃもちろん音だよ。エアさんは、バイオセルロース振動板、エア S のウール振動板と同じ分類の、繊維系振動板だ。温かみがあって、高音も紛れない、ベストなバランス。ぶっちゃけ、現在販売されている半開放型、エアポズ風のイヤホンの中で、最も自然に聞こえるイヤホンだと思う。他の方向性で音質を高めているモデルもあるけど、自然さ、という方向性の突き詰め方では、エアさんは頭につくらい抜けているように感じるな。ちなみに、エアさんは、その高評価を裏付けるかのように、すでにデラックスや、LDAC 対応モデルなどなど、新しい商品のリリースが耳に入ってる。特に、LDAC 対応は、このタイプの半開放型イヤホンを愛用する人にとっては、待ちに待ったトピックだと思うので、この後も、エアさんシリーズには、注目し続けたいところだな。ただ、エアさんプロだけは、密閉型でかなり音が変わってるので、僕がおすすめするのは、エアさんプロ以外、という点は承知しといてほしい。オラダンスウィアーブルステレオ。今年の耳を開放するイヤホン型スピーカーの中で、間違いなく最強の一台だ。優れた音質、疲れない装着感、指向性のあるスピーカーのおかげで、他社製品ほどシャカシャカと音がよそに聞こえない。そして、安定性の高い接続性。と、ここまでで満点なんだが、ウィアーブルステレオで一番すごいのは、こいつ、バッテリーが10時間を優に超えるんだよ。耳に引っ掛けて、一日中街をブラブラしていても、全く問題にならない持久力と、耳に優しい、完全開放タイプ。
実際、有線、無線タイプ問わず、届いてからずっと、今年一番使っているイヤホン、と言ったらこのイヤーブルステレオだ。音質、装着感も良い、この手の完全開放型、かつ耳元タイプのスピーカーは、低音域が逃げやすく、基本的にスカスカの軽い音が聞こえるモデルが多い。それでも、一部のモデルは、ある程度音質を調整して、多少は低音域が聞こえるようにしてるんだけど、この原因はとにかく物理的なサイズにあるので、いかんともしがたい問題だと思ってた。が、ウェアラブルステレオは、本体内とソフトウェア的に低音を調整しているので、小型 Bluetooth スピーカーのバスレフポート構造的な、低音のブースト感を与えてくれる。結果、かなり音色が自然になり、聞こえ方も自然、音質、音楽の明細さ、というところでは、さすがにイヤホンには劣るものの、自然に、不満なく聞いていられる音質、という点では100点だ。ネックレスタイプのイヤホンより長いバッテリーを持ちながら、完全独立、というのは本当に希少な存在だと思う。価格は2万円強、と簡単に手を出しづらいガジェットだとは思うんだけど、それでも、その値段を出す価値は間違いなくあるので、もしイヤーブレステレオが欲しい人は、他の類似モデルに逃げずに、このイヤホンを選んでおいてほしいところだ。類似モデル、大体のモデルでバッテリーが半分以下なので、そのまんまブラブラつけっぱなしで散歩する、という体験は、イヤーブルステレオだけの特権だぞ。ここまでが、完全無線イヤホンのピックアップだった。今回紹介したのは、イヤーファンエア S、サウンドピーツエアさん、エディフィアーネオバッツプロ、オラダンスイヤーブルステレオだな。開放型で音質が欲しい人は、エアさん、開放型で、より全く気にならないイヤホンが欲しいなら、イヤーブルステレオがおすすめだ。ただ、イヤーブルステレオはお高いので、そこまで予算が出ないならネックバンド型の耳元スピーカーあたりを買うのがいいだろう。安いのでもどれもそれなりだな。一般的な、耳栓型の TWS なら、イヤーファンエア S と、エディフィアーネオバッツプロだ。音楽ファイルの品質的な意味での音質なら、ネオバッツプロ一択だが、バッテリーの持ち、取り回しの面なら、エア S がおすすめ。全体的に、スペックと最高音質にこだわるマニアタイプならエディフィアーネオバッツプロ。実用で満足度と音質の納得を得たいなら、エア S だな。ちなみに、イヤーブルステレオ以外は、アプリによるイコライザ制御に対応してるぞ。さて、ここからは低価格枠。低価格1ダイナミックドライバーは、特にこぞ今年で一気に充実したジャンル。前回の動画でも、CCA-CRA プラスを紹介したな。今回おすすめするのは、トリポーインミールと、ブロン BL7 の2機種だ。鋭い音から順番に、CRA プラス、ミール、BL7 がおすすめだぞ。トリポーインミールを初めて聞いた人の感想は、重要か、完璧のどちらかだ。ただ、国内で人気のモデルのような、高低音域が落ち着いていて、聞きやすい音色、というより、高低音域もしっかり出るけど、中音域がそこに飲まれない、くらいのバランスに聞こえる。日本人はより中音域が盛り上がった音をバランス型と感じるらしいので、海外のバランス型が好みいるじゃないだろうか。ミールははっきり聞こえる高音域、過不足ない中音域、そしてサブベースまでしっかりと出る低音域を備えた、グラフェン 10mm 振動板を採用する、1ダイナミックドライバーイヤホンだ。定番として扱えるポテンシャルと、比較的安価な価格帯に位置するお手軽さが相まって、初めての人にイヤホンをこだわる楽しさを知らせるときにおすすめの一本となっている。外観のインパクトもなかなか良好だしな。より優秀でよりお高いオリナなども存在するが、誰でも手に取ることができて、誰でも納得できる音、となると、個人的にはこのミールは非常に評価の高い一台になると思う。頑張って買うのもまた良いイヤホンだけど、頑張らなくて買えてよく調べなくてもいい音が聞けるのがミールだ。マニアックなチャンネルだからこそ、よくわかんない人に無条件でおすすめできる一台は価値が高い。ミールは若干感触よりのバランスチューニングで、かつ初期付属のケーブルなどの質感も十分だ。詳しくない人に、趣味がわからない状態で、いいイヤホンあると言われたら、ミールのことを思い出そう。あるいは、ちょうどいいイヤホン、ないかなと思ってる時に、ミールを思い出そう。きっと、価格以上の納得をもたらしてくれるはずだ。ブロン BL7 は、ミールよりも分厚く、重く、それでいて高音域がぐちゃぐちゃにならない、音に重みや温かみがあるのが好みの人におすすめしたいイヤホンだな。ブロンからは他にも暖色傾向のイヤホンが多く発売されているけど、BL7 は、その中でも高音域の明瞭度が一段階改善したモデルになる。また、外装も重量があって、余計な残響を取り除いていて、分厚い音を出すイヤホンが陥りがちな、低音域、中低音域が膨らみすぎてピントを失うような音、というのに陥っていないのが魅力だ。
この価格帯で、この塩梅の調整がうまくいっているのが、僕は BL7 だと思うけど、BLMAX の方が説得力のある音色、と考える人もいるな。まあ、これは僕のおすすめなので。一番、厚み、弾力、温かみを感じられつつ、しっかりと高音域をかき分けられるのが、この BL7 だと思う。1ダイナミックドライバーはそれぞれ魅力を持っているので、どれがベストとは言い難いが、暖色系を探しているのなら、BL7 はかなり良い選択肢になるんじゃないかな。それから、これは入れようか悩んだんだけど、今までは素直に良いイヤホンばっかり紹介してきた。当然だ。ベストセレクト動画なんだから。でも、このチャンネル、アホなイヤホンも大好きなんだ。なので、2022年に一番アホなイヤホン愛好家から注目されている、ラフィットイヤーから、1台イヤホンを紹介していこう。ラフィットイヤーは、Google で検索すると、フィットイヤーのページが出てくる。この時点で色々察するが、問題はそんな怪しいメーカーなのに、ラインナップにハイブリッド型やトライブリッド型が存在することだ。今回は、その中でも特別香ばしい、ラフィットイヤー LF3 プロをピックアップしたい。BA、EST カッコっぽい何か、ダイナミックドライバーのコンビネーション。そう、KZZEX プロと同じ構成だ。しかも、お値段も近い。が、音は別物。このイヤホン、高音がガッツンさしてくるしボーカルは負けてるし低音もそれに負けずに出てくる。10年ほど時代を逆行したような感覚になる。でも、君たちが求めてる低価格トライブリッドってこういうのでしょというラフィティアーの声が聞こえてくるようだ。その通りだよ畜生。完全に目がいってる高音域、原音なんてものはないと言わんばかりの中音域。そして、デュアルマグネティックサーキットでドーピングされた低音域。俺たちの求めてる中華イヤホンが、まだここにある。しかも恐ろしいことに、まだまだ精力的に新作を発売しているブランドだ。今後もどんどん楽しめそうだし、こういうブランドもあっての中華イヤホンだと思う。おすすめ動画に貼り付けておいてなんだけど、一部の人にしかおすすめしないぞ。と、こんなところだな、というわけで、第2回をお届けした、名作から癖の強いものまで、色々楽しめるのがイヤホンだと思う。2022年ベストイヤホン動画も、残り1回で完結予定。次はいつ作れるのやら、そんな感じで今回はここまで。